はい、どうも、コミです。さて、本日はこちら GS さんからですね、タウンホール11、12のタッグ、見ていきたいというふうに思っております。アップデートがされて、スーパーガーゴイルが出てきましたよね。で、こいつが出てきたことによって、やっぱ食い火の難易度が、タウンホール11、12でも、おそらく桁違いに上がっているんじゃないかと思います。で、今回ですね、見ていきたいのは、この、対戦の中で、GS さんちょっとね、相手がパーフェクトって、わずか1個星の差で、負けていってしまっているんですけども、どんな、11、12のアタックをしてんのかと、まあ、いうところで、ですね、ざっと全部見させてもらった限り、やっぱりドラゴンとネクロマンサーが多いんですよね。でもって、まあ私もやっぱり自分のこの配信を見ていると、ドラゴン、ネクロマンサーのアタックを皆さんにこう、たくさん、最近は お届けしているなという気がしてます。なんですが、今回はあえて、ディガホグを見ていきたいと思います。クイヒーディガホグですね。どんなような環境に、まあ、クイヒーディガホグがなっているのかというところと、その環境下でのクイヒーディガホグのやり方。まあ、ここをちょっとですね、この GS さんの、アタック の中から見ていきたいというふうに思ってます。ちょっと今噛んじゃいました。ごめんなさい。ですね、まずはこれかな。プサンのアタックですね、見ていきましょう。で、一番やっぱね、これが分かりやすいんですね。この中に入ってるのはストライカーと、スーパーガーゴイル入ってます。で、クイヒーディガホグですね。どんな風にまずこの援軍突破するのかってところがすごい難しくて、で、プサンまずはバルーンで援軍を釣り出してますね。で、ポイズンをかけるんです。ポイズンはしっかりとこのスーパーガーゴイルにかけてます。で、一気にフリーズを使ってスーパーガーゴイルの動きを止めてます。今ね、これ止めて、さらにその上からレイジもかけてるんですよ、これ。めちゃくちゃここで、でもそれでも体力半分ぐらいまでこう削られちゃう。まあ、相手のこのウィズ、あとアシャトーとかがあるので、当然ダメージも食ってるんですけど、まあ、普通、クイヒディガフをやる場合って、まあ、突撃艦イーティとかで援軍釣らない限りは、こういう、道すがらでやんなきゃいけないですよね。流れの中で。まあそうすると今ぐらいの、ダメージを受けながらの援軍処理なんですけども、詰まるところ、レイジを使って、ポイズン使って、フリーズ、この、呪文枠4枠使わないと、援軍処理ができないってことなんですね。しかもそれタイミングだったり場所間違えたら一巻の終わりになっちゃいますんで、まあそれだけ難しくなってるということですね。もう早々と2個目のレイジを使わされちゃいましたね。で、やっぱりこのプーさんかなりプレイヤースキルを持ってらっしゃるので、使わされたとはいえども、そこからしっかりとまたクイヒー立て直して、難所を突破していきます。で、今回の形っていうのは、ここの、おっと、ごめんなさい、間違えました。ここですね、アーチャークイーンのクイヒーでカットしながら、外周反対側はキングと投下兵車。残った中心部のところを、ディガーとホグライダーを使って一気に押していくと、まあ、いう、このサンドイッチ構造を取ってますね。このサンドイッチ構造、クイヒーとババキン、投下兵車に、ディガホグをこう挟むような形。まあ、ディガーらしくはこれは。ディガホグというかディガーらしいですね。ディガーにしても、まあ、ディガホグにしても、こう、挟むような形で、持っていくっていうのは、まあ、ディガーを使ったり、ホグライダーを使った戦術の、まあ、一般的な、オーソドックスな形になります。で、後ろから出てきたホグライダーが合流して、これでディガホグの形ですね。最終もマルチインフェルノが残ってるだけの状態になっていますので、ここは、最後のヒールを耐えて、圧倒的な、ディガーの残り具合で、クリアしていくという形になります。で、まあ、こう見ると、ディガオグ全然強いじゃんっていうふうにおそらく思うんじゃないかと思うし、自分も、あ、ディガオグ全然まだ使えるなっていうふうに思うんですけども、これって、序盤のここですよね、ここ。この援軍処理で相手のヒーロー処理を、ものすごい、そのシビアなタイミングと、場所に、打った呪文で乗り切ったからこそ生まれているんであって、おそらくこれ普通にやったら、絶対この序盤で、クイヒーが落ちて大事故につながってたんじゃないかなというふうに思います。っていうところがやっぱりですね、難しくなっているポイントで、まあ、他にですね、もう1本11で、もう2本12を見ていこうと思ってるんですけども、どれを見ても、まあ、同じようにこんな形でですね、難しい援軍処理をさせられるんですよね。で、このアキラさんが攻めてるこのアタックに関しては、その援軍処理を鼻からしないパターンです。で、ライトニングの呪文プラスクエイクを使って相手の、主力防衛である、この防衛援軍とクロスボウ2本をきっちり折っていきます。で、そこに、キングと、あとは、アーチャークイーンも当てていかないか。確かバーバリアキングだけを当ててここをカットしていきます。こういう風にですね。で、アーチャークイーンはこちら側に当てていきます。で、ディガーたちをここからこう出していくというか、ここから、ディガーたちがこういう風に進むイメージですね。こっちは、
クイーンで歩かせてカットすると。でここはキングがカットしてくれている。でここにはライトニングっていう、そんな感じですね。でここの出来上がったこのルートにリガーを通していく。で、このこういう形を取ればまず数サイドの形になっているので、特に、相手の防衛援軍を、ね、空飛で処理するという、まあ、事故のリスクを一つまで減らすことができるというところですね。豪華兵士のペッカーでターゲットを取りながら後ろからアーチャークイーン、この順番うまいですね。本当に参考にしたいなというふうに思いました。ゴーレムを使うんじゃなくて外周に関しては、ペッカーは歩かせていくことでアーチャークイーンのダメージを抑えていってますね。で中心部分に入ってきたディガホグたちがしっかりとこのイーグル砲まで、これは見ていけるようなルートになってくるかなと思います。相手のアーチャークイーンと味方のアーチャークイーンが当たるんですが、クロークを残しているのでここは問題なしというところですね。ボムタワーもアーチャークイーンで置いたのが大きいです。さあここでトウモを使って相手のイーグル砲、アーチャークイーン、マルチインフェルノ、ウィズと範囲攻撃施設の集中ダメージを一気に突破していって、投下兵舎から登場したホグライダーも合流していくと。このホグライダーが今外周にそれずにしっかりこのディガーたちと合流できているっていうのは、何せここですね、このカットはアーチャークイーン、こいつがやってくれたからですね。これがいなかったらおそらくディガーとフグライダーがバラバラになったと思います。この投下兵舎の付け方が本当にうまかったですね。ペッカでターゲット取ってアーチャークイーンを後ろから出すというこの形は本当に、参考にしたいなと思うところでした。まだこの時点でアーチャークイーンがクロークを残してるんで、もう完全にこれは余力のある全開ですね。ディガーの数も相当残ってます。まあ、ホグライダーは結構やられちゃいましたけども、ホグライダーってディガーと合流してからはこう前線に出ていってしまうので、どうしてもダメージを食いがちです。まあ、これだけ最終、ディガーが残っていてグランドウォーでも生き残っていれば、まあまあかなりの余力を残していると、もうこれは言える素晴らしい展開だったんじゃないかなというふうに思います。アキラさんお見事です。こんな感じですね。やっぱりタウンホール11だとそのヒーラーのレベルもそうですけども、アーチャークイーンのレベル、レイジの呪文のレベル、もう全てのレベルがやっぱり、低いので、レベルマックスのスーパーガーゴイルとか、ストライカーに襲われちゃうとだいぶ苦労します。本当に何割かの確率で事故が普通に起こるような世界になってくるので、そこを突破するのにはやっぱり、呪文の枠をふんだんに使ってレイジー、ポイズン、あとは、フリーズを使って突破していく、でこのフリーズやポイズンのタイミングもしっかりですね、相手の、スーパーガーゴールにかけるというところがポイントになりますね。で、もう一つはライトニング呪文でクランジョを折っちゃうと、まあ、これは一番、いいんですけども、防衛軍と当たらないという意味では、まあ、その後に使うディガーたちへの呪文の枠が減っちゃうんで、そこはやっぱ苦しくなりますね。なんで、今アキラさんは食い火にするとレイジが使えないから数サイドという形を取ったんじゃないかなというふうに思います。で、モエリンさんのアタックですね。ここからタウンホール12に入っていきます。見ていきましょう。よりですね本当にやばい防衛の援軍との相対し方になっていきます。ここからはですね、もうタウンホールとかを突破しながら防衛援軍と当たっていくので、レベルがやっぱ高くなるんですよね。で、このアーチャークイーンはこのタウンホールのところに入れていきます。このカットがめちゃくちゃうまいですね。ここしっかりビビドラで上をカットして、下方面はバルーンとかガーゴールを使ってきっちりとカットしてるんで、アーチャークイーンこのまま壁の中に入っていくルートになってます。素晴らしいですよね。で、ある程度、アーチャークイーンのルートが見えたところで、スーパーウォールブレーカーを出して、タウンホールのこの区画に、アーチャークイーンが入っていけるように出していくと。壁を開けていくですね。で、ここでまだポイズン使わないんですね。で、フリーズを使って止めていきます。なんでかっていうと、この後に出てくる、スーパーガーゴールの存在分かってるから、ここでポイズン使っちゃうと、これにやられるんですね。このスーパーガーゴールにしっかりポイズンかけて、ストライカーに関してはもう生身のアーチャークイーンが処理。で、このね、スーパーガーゴイル、なんでポイズンがいるかっていうのをちょっと解説すると、見てください、このダメージの量、えげつないダメージ。危ねえこれ超怖くないですか。めっちゃ怖いっていう話、本当に。で、このスーパーウォールベーカーも超うまいっていう話、ここ開けるかよっていうところもあるんですけど、まあ、こうすることでアーチャークイーンはしっかりとマルチインフェルノの方に入っていって、もうこの盤面で、一時方面ですね、ここは、キングの投下兵舎でカットができてますので、ディガホグがガーンと走っていく。で、こっちの下方面のここはアーチャークイーンが突破していくっていうことで、こういうサンドイッチ構造ですね。さっき言ったキングと、クイーンと、ディガーホグライダーのサンドイッチが完成しているという形になります。で、ちょっとさっき話しそびれちゃいましたけども、まあ、今回ですね失敗リップもまあ入れ
高かったんですが、ちょっと尺が足んないので、もう4本も見たら皆さんお腹いっぱいだと思いますが、ちょっと口頭で言うと、あのスーパーガーゴイルってですね、あのアーチャークイーンの攻撃が届かない遠距離から攻撃打ってくるんですね。なんで、なんていうのか、ストライカーにポイズンをかけちゃうと、スーパーガーゴイルにポイズンがかかんない距離に行ってしまうと。で、そうするとですね、スーパーガーゴイルの攻撃ってその距離が長いじゃないですか。距離が長いからアーチャークイーンがやばいと思ってクロークを使った時にもう時すでに遅しなんですね。どういうことかっていうと、クロークを使っても別に無敵になるわけじゃないんですよね。あのクロークを使った以降の攻撃のターゲットがアーチャークイーンに向かないというだけなので、クロークを使う前にもうターゲット取られている場合にはその攻撃はアーチャークイーン被弾します。で、何がここで問題かっていうと、アーチャークイーンがクロークを使った瞬間にもうすでにミサイルが飛んできてるんですよ、スーパーガーゴイルから。で、このスーパーガーゴイルのミサイルがクローク状態でも瀕死になってるアーチャークイーンに2発3発ドンドンドンって刺さっちゃうと、それで体力削られてクロークを使ってる状態のままやられちゃうんですね。というのがあるので、ポイズンを使ってスーパーガーゴイルの攻撃を遅らせるということをしないとクロークじゃ防ぎきれない防衛軍からの攻撃、これがスーパーガーゴイルの怖さです。まあ、あのそのやられっぷりをですね見たいっていう方はユタさんが確か、クイヒー終わったって言い過ぎかな、あの世界選手権 D2 の、ダイジェストではないな、まあ、その中で、気づきとして 15% しかクイヒー使われてませんでしたよっていうことで動画を上げてらっしゃいました。なんで、ユダ14さんのですね、その動画見てもらうと、そこで、アーチャークイーンが、スーパーガーゴリンどんな風にやられちゃうかってところがよくわかると思います。まあ、というか多分、皆さん一度はそれを経験しないとなかなか、あの感覚がつかめないところもあると思うんで、まあ一回やっぱりフレチャーとかでもいいんで、やられてみる必要はあるかもしれないですね。こんなこと言っちゃなんですけど。僕もですね、もうすでに3回ぐらいかな、対戦でやられてるんですけども、まあそれでもまだ、感覚がつかめてないですね。ちょっと甘えてます。さあ、ラスト見ていきましょう。ヤマピさんですね。見ていきましょう。はい、見ていきましょう。はい。ヤマピさんも同じようにクイヒーディ、これはホグの形で攻めていってます。で、アーチャークイーン、このタウンホールと防衛援軍を狙っていきます。で、ここは、ちょっとさっきのアタックから少し言い漏らしてるんですが、クイヒーディガホグないしはクイヒーホグをする場合の、まあ、理想的な形の一つは、相手のタウンホールと防衛援軍をクイヒーで処理するっていうことなんですね。で、これをすることによって、グランドオーデンのエタナルトームを、タウンホールとかで、使わされない、要はホグライダーとかディガーを守るために、そこでエタナルトームを使わされないっていうことがありますので、そこをですね、意識してしっかりタウンホールと防衛援軍、これですね、クイヒーで処理していきます。で、中から出てきたのがこれ、ポイズンを当てるのがやっぱりここですよね。ストライカーにかかってないの分かりますかね、これ。かかってないんだけども、ほら、これですよ。これ、危ねえ。超危ねえ。だからこれなんですよね。クローク使ってるにもかかわらず、今、レイジが一瞬遅かったら、回復しきれずにもう完全にアーチャークイーンがやられてましたよね。でも、ちゃんとクロークが使えたことによって、ここで、レイジが打てたことによって、ここで、アーチャークイーンがなんとか延命できたんですが、相手のアーチャークイーンと当たるところで、やっぱりですね、もうクローク残してなかったんでやられちゃいました。ただ、やっぱりこの、ディガホグにしても、ホグライダーにしても、いいところは、アーチャークイーンがやられても、その後にこうヒーラーが腐らないってことですね。しっかりとホグライダーにスイッチして、ここからまだまだ攻め上がっていきます。相手のこのアーチャークイーンと、相対するところ、少しこれ怖いんですけども、ストライカーを後ろから出して、ここにトームを合わせていって、相手のアーチャークイーンを処理できないのか。ちょっとこれは予想外か。でも、ウィザードが殴ってくれない、ストライカーもう一体来ましたね。もう一体来たストライカーがこれでアーチャークイーンを撃破。したことによって、本来おそらくこのレイジは、アーチャークイーンに使うはずだったと思うんですけども、そのレイジを使って、しっかりと、高火力のところをホグライダーで駆け抜けていきます。さらに、援軍から出てきた、レベルマックスのホグライダー、こいつらが合流していって、このマルチインフェルノのところ、かなり際どいんですが、これすごいですね。よくここでヒール我慢しましたね。最後のマルチインフェルノがあるので、ここでヒールを使わないと、どのみちここを乗り切れないと踏んだので、おそらく、もう最悪この手前のマルチインフェルノで、ホグがやられちゃっても仕方がないと。ここで使わなきゃ絶対にいけないからっていうことで我慢したんだと思いますが、この我慢はすごいな。僕多分できないですね。ヤマピさんやっぱりうまい。
そして、最後かなり際どいんですけども、こんな形で、もう完全にこれもウィザードですね、ババウィズの形で最後押し切っていくという格好になってます。いやもうここの攻防見ましたかね。レベルがやっぱりもうスーパーガーゴイルが出てきたことによって、もう一瞬の判断っていうのがもう本当にもう瞬発的に、ポイズンの位置、フリーズの位置、レイジのタイミングっていうのは測っていかないとあんな風にやられちゃうんで、まあ恐ろしいですね。ちょっとこういうですね、環境にこれから、タウンホール11も12も、クイヒーディガホグはなっていくので、まあ、やっぱり、そこを突破できるもうスキルを身につけていくか、ないしは、スケルトンを使ったり、まあ、今回の2本目で、お見せしたような、スーサイドホグとかスーサイドディガーディガホグ、まあ、そういう戦術を使っていくだとか、あとまあドラゴンとかですね、まあ、いずれにしてもクイヒーをちょっと使いにくくなったっていうことはやっぱり言えるんじゃないかなと思います。特にそのクラン対戦リーグでクイヒー使うのは非常にリスキーになってきた、かもしれないですね。星1のリスクがもう生じてしまうので、特にタウンホールを見ようと思っている場合は、なので、そこら辺っていうのがやっぱりですね、今ご覧いただいたように難しくなってきているというところで、突破するには今言ったような、選択肢3つですね、を駆使してい、くことが今後必要になるのかな、ようになるんじゃないかなというところで、まあ、思っている次第です。というところでですね、本日はタウンホール12、13の、クイヒーディガーホグの環境に関して、一緒にですね、見ていかさせていただきました。もしこれ参考になったよということでありましたら、ぜひグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。またですね、タウンホール11、12に加えて13の動画もどんどん撮って公開していきますので、よろしければ今後もぜひご視聴いただけたら嬉しいです。というところで本日の動画を終わりにしたいと思います。また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。